なんか良かったんじゃないかなとかさ、あの主人公とかも、うん、あの女の子に、うん、しようとしてるじゃないですか、うん、あれもいいんじゃないかなと思いますよ、うん、逆に主人公女の子にすることでその変に引っ張らなくていいし、ね、うん、でもあのその女の子と、うん、そのいわゆる子供型ロボットっていう、うん、そのなんかこうシルエットイメージがね、あのすごくあのそうだな、なんかワクワク感があるというか、そのいわゆるこう科学者の娘っていう雰囲気っていうのと、うん、その着てる服とかはすごいビクトリアンな感じなんだけど、すごい柄とかがいわゆるもう着物みたいな柄だったりとか、日本的な、うん、あのカルチャーと、うん、そういうクラシックなそのイングランドカルチャーみたいな雰囲気っていうのと、うん、なんかうまくなんかちょっとこうミックスさせたりできたらいいかなっていうふうには思うんだけど、あの子供ロボットっていうところっていうのをやっぱりちょっとあの視覚的にも、うん、あの見て、あただの人間の子じゃないんやっていう、いわゆるなんかフランスのパンドロボみたいな感じの、あ、はいはい、あのちょっとストリートキッズなみたいな感じの雰囲気の男の子をイメージした、そのちょっといたずらっ子やね、子供型ロボットっぽい感じを一応今は想像してるけど、ちょっとその入り口としてのその主人公とそのデカルトっていうそのロボットの対比っていうのはすごくワクワク感はありますよね。